自立式の長靴を買いました。以前ヒップウェーダー使ってたやつはもうダメになったんで、でどうせ買うんならちょっと試しにこの自立式を買ってみようと。で今履いた感じは、まあ、若干ちょっとずれてくるんですけど、全くもって快適です。過去に何回も来て動画も撮ってるので大して変わり映えはないんですけど、まあ、私の気持ちの上でかなり違うかなと。このヒップ型のウェーダー、中見たら濡れてるんですよね。水が浸入してきおるんだろうか、それとも、温度差で湿ったんだろうか分からんですけど、可愛いのがおるが、あったぞ。ええやないか。可愛らしいですわ。めっちゃ可愛いですね。ニョロニョロじゃ。で、島かな。ちょうど10センチぐらい。これ島道場よな。ちょっと背びれのところなんか怪我しとるけど、ヒロン吸われたんかな。よいしょ。よっこいしょ。
よいしょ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 。カワムツか沼ムツかちょっとわからんですけど、目が小さい系沼ムツっぽいな。よっこいしょ。見た感じ腹びれとか全然黄色なのでカワムツっぽいです。かわいいっすわ。船が入りました。銀か金かちょっとわからんけど、この背びれの乗数を数えればあとじゃ。ああ、ちょっとザコを撮って、うん、あのカメラで撮るのが好きで、うん、それをずっとやりおります。カメラで、はい、はい、いや、まあ大体決まってますけどね。決まっとんかな。はい、いや、しじみじゃねえ。しじみじゃないですね。よしよし、カメラが熱がこもりすぎて異常が出てしまった。しかし今のすごいめちゃくちゃ好きそうな人だったな。会えない人に会うのも珍しいな。そういうのも含めてね、面白いですわ。大きい筋エビじゃ。よいしょ。でも本当大げさじゃなくて重い気持ちですわ。よいしょ。
降りますわ。東吉の堀か島秀吉の堀かちょっと分からんですけど、メスですわ。島秀じゃったらそれすらも分からんな。東吉の堀っぽいけど第一背びれ見たら長いんでオスですわ。まだ子供じゃ。これじゃ、これでちょっと。小さすぎてわからん。帰ってもらおう。よいしょ。気持ちいいなぁ。しかしめっちゃ綺麗ですわ。ここですわ。よいしょ。あ、今日初めての窓城じゃん。これは嬉しいわ。10センチちょっと。まあでもええ方です。しの、のぞうとら。魚を取って、後で写真を撮って、それでまたバーと戻す。土壌だね。土壌ですね。土壌と船が多いですね。こういうところを網で拭くのが好きで。ああ。だから、あの頃点かなと思って。ああ。時々土壌スプーン取りに来る人が来てるんだけどな。ああ、私も時々来てますけどね。うん、土壌だけいうことはないですね。どんこやら、うん、ハエやら。どんこは裏へ回ったな、この子だな。どんこでもここいっぱいいますよ。ほんと？はい。いいんだな。どんこと土壌は、あの、土壌は土壌でも、魔道場じゃなくて、うん、島道場っていう、あれが多いですね。うん。よその川ではこんなにおらんでしたからね。ああ、そう。はい。昔はね、よっけい土壌を食べたかな。もう土壌かごってたらうどんとするぐらい食べた。ああ、そうですか。うん、もうそれが、
平成元年頃かな、こっち側の補助整備ができて U 字工事しもうたから、あもうすぐ土壌がもうどこでもらえなくて、こっちも行ってしもうたしね。あそうですか。水道がもう全部 U 字工になってしもうたからね。あじゃああのうちの用水路の方にもおったんですね。おったおった、それはもう一回おった。へえ。こっちは土壌がね、あの砂土壌じゃなくて上の土壌がおった。あものすごいおったんですよ。へえ。今ほらあの全部家庭排水はあの下水処理しちゃうからな、こっちはもう家庭排水流さないとほとんど流さないんだけど、ようなったんだけど、ようなった割にしちゃおらんよなって言うこと。まあなんでもこれから増えるんじゃないんですか、徐々にね。ああもう増えるだけ、あの土壌薬を積むかもうここの川ぐらいしかないもんな。うん、私ら昔を知らんのですごいたくさんおるなと思うんですけど、まあ、地元の人からしたらそうなんでしょうね。ね、それはそれはものすごく少ない。だからここらあの川見ながらもおらんようになってるんですか。ああ。ここは来るんかな。もう一人は来るんか来ないのか知らんけどね。川見ながらぐらいになってるの。ホタルがもおらんようになってるんか。川見ながらのカメとかが結構食べますね。川見ながらな。はい。スッパはここら辺。これ割合おるよ。あ、そうですか。うん、スッポンもおるし、普通のカメもあの下の方のゴルフ場に入るとこのあのすぐ下にあのゴムのこれで接近したりでしょ。はいはいはい。う